おはようございます。ティラと申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていこうと思います。僕ってね、ストレスを感じやすい体質なんですよね。今更なんですけど。で、どういうことかっていうと、ストレスを感じると、皆さんは経験したことあるのかどうかわかんないですけど、体がピリピリするってわかりますかね。なんかすごいずっと体がなんかストレスちょっと感じたなって感じぐらいで、すごい体がチクチクってなんかね、落ち着かない、体が痛いっていうレベルまで行くんですよ、ストレスが少し感じただけで。で、それの対策としまして、夏によく売ってるクール系あるじゃないですか、シャツにパッパって振りかけるやつね、ミントの香りするやつね、はい、あれをオールシーズン使うようになったんですけど、最近の悩みはね、それが売ってないんですよ、薬局とかには。薬局とかからすれば、だってもう需要ないですからね、クール系ってでもね、一つ売ってる場所を見つけましたよ、セール中のコンビニ。その前に、やられやすい時こそ三段感覚を覚えた時、ウキウキ。今回はですね、ちょっと今さらもう今言っておきます。一度やってみたかったことなんですよ。実況者っていうのは、ゲームを実況しながら戦況を語るとか喋るとかね、まあたまに日常の話を入れるとか、いろんなスタイルの方がいると思うんですけど、ちょっとね、久しぶりにね、もう禁忌を犯そうと思うんですよ皆さん、もうブラウザマックスならマジで今です。前回もうかなり昔にですね、まあ酒飲んで動画撮ったらティラはオワコンと言われ、再生数は下がり、全体的にどんどん下降傾向にあってた黒歴史あるんですけど、僕がずっとネタにしてるやつじゃん。今回もう一回それを、もう一度その戦いを、やられやすい時こそ三段感覚を覚えやすい時。何をするかっていうと、猫マト、キャットフライ、プリーズニャンニャンニャン、というわけで猫3体でね、今日の実況やっていきたいと思います。ニャンやべ、無理してるわ世の中ね、 VTuber とかいるじゃないですか、 VTuber とかキャラとかあるじゃないですか。今回はですね、実況中にキャラをどんだけ意識するかで、ね、調整したいと思います。にゃん一つ言っていいですかダサくな気がするんだよね、もうこの動画はもうダサくですよというわけで、今回はね、猫の3体による猫の気持ちにね、なりきってね、このモンバトを実況していきたいと思います。にゃんもう皆さん、これがチャンネル登録者1900人のチャンネルです。にゃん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 もう猫のね、にゃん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 、もう猫のメラミを舐めるにゃーんにゃーんもう好きにしてくれ、もう。もう僕のチャンネルってやりたいこと。子供の時はね、でも皆さん、バカにしちゃいけませんよ。子供の時は誰しもがそういうキャラ、にゃーん子供の時はね、キャラ付けとか憧れたじゃないですか。にゃんにゃん言ってたじゃないですか。言ってないですか僕は、友達いないので好き放題でしたにゃん。にゃーんにゃんにゃんにゃん、プリーズにゃんにゃんにゃん、行くぜオラ行くぜオラって人間出てるもん急に人間出てきたもん、行くぜオラって言っちゃったやんかにゃんにゃんにゃん、もうにゃんにゃん、猫の気持ち、にゃーんカモメ返しダメにゃん、カモメ返しダメにゃん、特攻取られてにゃん、生地と飛行台だけ特攻取られてにゃん、やばいって、ふざけてる場合じゃないって、通行も食らうし特攻も食らうし、ろくなことないにゃん今日頑張ってにゃん、にゃんにゃんにゃん、 HP2000 しかない、プリティーなキャッパーティー全然聞いてないよ、頼むよ、ここで負けはないよ、ねえねえ、ここから一回戦負けはどっかのデイボーキングだけにしてほしいにゃんあ猫たち、いや一回撮りたかった、本編で撮りたかったにゃん、これ本当は本編で撮りたかったにゃん、これただこれを本編でやっちゃうとどうなるか分かってるからもう目に見えてね、わかるにゃん、こんな。やらなくてもわかるわ。なんでね、EX 界でね、もう酒飲みを超えるね、黒歴史にしてやろうと。にゃーんちょっと待ってにゃん待つにゃん待つにゃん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 、三宅でございます。シャバーあぶねえな、お前ら勝負あり。割と、なんか全国の VTuber さんとか、見てると、語尾になんかつけるとか、キャラ付けするとか、よく頑張ってると思うにゃん。あれなんでできるにゃん
なんか結構多分あれをそのまま持っていくと、あの現実の世界でも、現実の世界って言った、現実の世界でもああいうのって支障出ると思うにゃん、にゃん。ちょっと自分で言ってて恥ずかしくなってきた、そろそろピリピリしてきた体が。レギュラゴンにゃん、燃えるにゃん。ちょっと燃えるんだけどね、ねえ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 、やめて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 、あー、猫窓、猫窓が硬いな、猫窓の呪文には硬いからね。もうキャットフライとね、プリーズニャンニャンニャン、もう燃えてるけど、シャドウで撃ち抜くにゃん、にゃほー、オッケー。さあ、ただね、普通の攻略すら危ういにゃんけど、これ普通に配信見てるとみんなキャラ付けできてすごいと思うにゃん、うん、ただ僕は思うにゃん、これさ、今皆さんはゲーム画面だけを見てるじゃないですか。 VTuber さんとかっていうのはなんか出してるじゃないですか。まあ今多分画像で出してるわ、うん、どういう感じか。あれができてるにゃん。あえて僕は今それをしてないにゃん。どういうことかっていうと、やんにゃん言ってるモンバト実況者が、あの、これでこんなやつなのかと、こんなんが2年3年モンバトやってんのって思われるにゃん。モンバトの民度が下がるにゃん。酒飲んでるやついるしな。もうネタにしてばっかり、常にネタにしてるわ、ネタにし続けてるわ。ねえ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 、ベギラ号はそんな撃たないでほしいにゃん。俺ら必殺使えるからってすごい自慢してからしてる。猫3体で何もできないにゃんね。にゃん玉アタックっていうやつができるにゃんけど、あの、猫のどれかで。猫3体じゃ猫カーニバルみたいなないにゃん。スライムたちだったらできるんだけどね。スライムたらスライブレイクできるにゃん。これにできないにゃん。さあ、氷の呪文で、攻撃するにゃーん。もうそろそろね、もう喉疲れてきたわ。うお、薬不足じゃないかな。猫3体 HP2077 しかないにゃん。めちゃくちゃやってない。薬不足が過ぎないか。この猫3体で行くのは。でもいけるにゃん。ミーを信じるにゃん。さあ、猫には薬不足が気がするにゃん。魔王討伐行くぞ。これさ、先に控えてる大魔王でボコボコにされそうな気が、なんか2ターンぐらい死にそうな気がするにゃん。なんだったら悪夢で全員寝たらもう終わりだにゃん。いや、さすがに魔王で負けるはないよ。うん、初心者、そうだ。モンバト1年生だよ。初心、ここで負ける。にゃんにゃんにゃん、おやすみにゃん。でも1体なら大丈夫にゃん。全員寝るとかが最悪のパターンだったからね。無道に全員眠らされるからね。もう今までの動画でね、何回経験したかわかんないにゃん。ベロリンミスト。行くぜー。威力高いからね。いいね。一応、ね、腐ってもますにゃん。冷たい風。頭をかいて。あら、かわいい。行くぜ。冷たい風。いやー、まあでもこんなもんか。キャットフライはね、会心出せないからな。瞬間移動。まあ大丈夫にゃん。次ギガスラッシュでね、詰めておりにゃん。低耐久すぎない君たち。誰一人打撃対策もない。特殊対 HP もない。なんだこれ。これ大魔王で粉砕される未来しか見えないにゃん。いやでも、一見こういうパーティーでも勝ってきたシリーズがね、いっぱいありますから。はい。だから、その経験を生かしてね、ちょっと自分の知識と、もう、このね、頭脳派の腕っぷしとね、肉体派の脳みそ。あれ逆逆だな。ふにゃーふにゃふにゃいや、薬不足が過ぎるにゃん。薬不足過ぎてるにゃん。嘘だよ、それは。ねえ、嘘。え、マジ白目とはいえ、猫3体にはいささか薬不足だもん感じるにゃん。一体これはどういうことにゃん。にゃん。もうマジ何でもありにゃん。なんか、弱いこいつらですらもう養分どかそうとしてるにゃん。鬼畜中の鬼畜にゃん。もう、悪魔だわ、悪魔。悪魔だけど。にゃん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 。猫の気持ちになるにゃん。もう、やられそうな時こそ。やられそうな時こそ。猫の気持ちを思い出すにゃん。にゃん。なんか、どっかでその似たようなセリフ言ったことあるわ。でも、そうそう。その時もね、あの、猿の気持ちになってね、あの、結構頑張ってたから、猫の気持ちになれば勝てる。よし、集中や集中しよう。集中してて、あれね、集中してできるゲームやったらええよ。にゃん、にゃん。集中してできるゲームなんだええにゃん。まあ、1ターン目遊ぶにゃん。こいつ1ターン目遊ぶにゃん。2ターン目からは本番だにゃん。となると、次の猫たちの回避率にもちょっと期待がかかるにゃん。
ちゃんやね、プリーズニャンニャンニャンは回避率別に悪くないから、ワンチャンね、ピロリもありえます。で、打点に関してはヒャドとかでも取れるし、ブレスとか、そのあたりで安定打点があるから、でもどうだろう、パンチ足んないかな、ちょっとパンチあった方がいいかもしんないにゃん。一応、あーでもこんなにこんなんしか効かないか。猫魔導はちゃんと出てるにゃん。ミヤキューちゃんとキャッチャーがちょっとね、火力不足感が出てるにゃん。このターン大事にゃん。うわ、やばい！避けるにゃん！お、避けてるにゃん！避けてるにゃん！大丈夫にゃん！まだ耐えるにゃん！うわうわ大丈夫だよ。大丈夫だ、大丈夫だ、あ、大丈夫だ。にゃーん、頑張れ。うわ、ヒャドも効かねえ。もういいのか。次のターン。まだ耐える。まだ大丈夫だ。まだ大丈夫。耐える。まだ大丈夫だ。まだ大丈夫だ。いけるにゃーん。カックアタックにゃーん。あー、でもこんなもんなんだ。昇降で上がってるとはいえ230。会心にも期待できねえ。ミヤケちゃんしか期待できねえ。こいつら。でも打点はなんとか足りそうだね。さあ、にゃんにゃんにゃーん。魔人がど、なんぼのもんにゃーん。魔人がなんぼのみょんもんにゃん、にょんにょん、にょんにょん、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 ちょっと待って、にょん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 、ちょっと、やばいって、ジャンと先行、ジャンコゴーす！おー、避けてるにゃん！まだだ！いや、どうしようか。いや、まだね、多分、このターンは、いてつく波動とか、おたけびにゃん。だから、ここで天使使うのは早計すぎる。で、グランドデビルとかも早計すぎる。5ターン目の、こう、フルアタ構成を待って、それで天使使って勝つにゃん。落ち着くにゃん。おたけびとかならまだ耐えるにゃん。避けるかもしんないにゃん。460で耐えれるにゃん。おたけびが何度も思うんじゃい。怖くないにゃん。ここ勇気3玉して、はい、行くぜにゃん。はい、早めに立って3玉にして、3391。いってつかの、お、いけるにゃん。いけるにゃん。これ、多分人間出てるよ。いけるにゃん。負けさろ。これだってさ、奇跡も魔法もあるってとこ、見せてやるにゃん。天使の歌して、フルアタです。5ターン目の白メドレアの、フルアタです。ということで、もう詰め将棋でやん。眠る準備はいいか。眠る準備はいいか、にゃん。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 魔人に勝つ猫たちを、猫たちの大道芸、とくとご覧あがれにゃん。凍りつくような風が吹き荒れる、にゃん、にゃんにゃーん。勝てるにゃん。ボーダー乗った。いける。猫たちには夢がある。ミニモンたちにも夢があったけど、猫たちにも夢があるぞ。まあ、魔人の剣がここで受けるのは仕方ないにゃん。でも天使の出し合うにゃん。何も怖くないにゃん。うわーと、瀕死だな、これ、勝ってたな。よく避けたら。本当に猫たちが、こんだけ避けたからいけてるわ。さあ、もうフィニッシュにゃん。猫たちを散々バカ、ミーたちを散々バカにしてきたこと、食えるといいにゃん。にゃははははにゃは、楽しかったにゃん。あれなんかどっかで聞いた、この黒口どっかで聞いた。案外いけるもんにゃんね。にゃはははよく勝てたね。もうデスタムーア様お喜びでございますよ。よくなんだ。猫たちには夢があるにゃん。モンバトには夢があるにゃん。こういうモンスターって昨今のゲームだったら絶対弱いからね。本当によくドリアムいけたね。うん、びっくりよ。お、もう俺びっくり。お前逃げたね。魔人を倒したとは本当の話かと魔王がやってまいりました。え、魔人を倒したの本当？じゃあその魔人倒したっていうのはその実力を見せてほしいということでやってまいりました。レジェンド魔王最高、無敵の魔王様にゃー。いや、もうダメってさ、ダメさ。相手はさっき倒した相手にゃん。魔人を倒したミーたちにできないてないにゃん。と言いたいところですが、このムードはもう分かりますよね。もうめっちゃ強いっす。何も言わなくてもめちゃくちゃ強いのは目に見えてるんですけど、でも、ワンチャンあるかもしれないんですよ。今日の、こいつらは持ってる。だから3ターンで光る玉勇気貯めて、魔人の時もね、ダークドラゴンピロリしなければ負けてたからね。
さあ、魔王さっき倒したにゃん。何度かやって悪いとこ見せやにゃん。打点はいいんだ。打点は平均並みぐらいっすね。はい。悪夢にやばいにゃん。みーたちはね、数々の戦闘を経験してきた。猫だからとね、怠けてばかりにいられないにゃん。悪夢でへっちゃらにゃん。へっちゃらにゃん。まあ、行ったらよかったわ。もうでもこうなるだけで、光の玉とかで勇気を貯めるのが厳しくなっているねん。基本的に魔王っていうのは3ターン以内に光の玉とか使って勇気貯めて勝つのが、まあ、対策戦法になるんやけど、無道にはそれが通じないねん。で、4ターン目で勇気の操作になったら判定負けするねん。HP 的に。それが恐るちょこにゃんね。で、デインでゆっくり詰められる。デイン今回誰か弱点いる？あ、いいね、硬い硬い。いいわ。本当に猫魔道なら大丈夫だ。え？でも、桐崎くんは猫魔道になるって珍しいね。うん。あ、でも、みんな雷強いんじゃない？もしかして。もしかしてみんな雷強いんや。それなら大丈夫にゃん。みんな雷強いんだったら、桐崎ピエロのデイはね、全然食らわないにゃん。へっちゃらにゃん。怖いのは無道だけにゃん、やっぱり。無道の悪夢が一番怖いだけにゃん。だから、会心とか出して早めに勇気貯めてほしいにゃん。悪夢でね、寝てね。勇気貯められないのが一番辛いにゃん。警察ピエロがね、お！いや、意味ないにゃん。いや、よく考えたらこれすごい、おって思ったけど意味ないにゃん。だって、呪文と特技にゃん。よりにもよって呪文と特技にゃん。あー、ひでえにゃん。ひでえにゃん、こりゃ。これはひどいにゃん。全員だっていたじゃねえかよ。ほら、もう、あ、でも大丈夫。プリーズニャニャな大丈夫だよ。でもこれもやばいにゃん。これやばいにゃん。キャットフライとプリーズニャはマジ燃えるにゃん。マジ燃える。マジ燃えるにゃん。うん。喉痛くなってきたにゃん。にゃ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 ん。やめてやばいな。次のターンで終わるな、これ。あ、次のターンで終わるな。次のターンで終わるにゃん。終わるにゃん。終わらせない。さっきの天使の歌をもう一度、あの天使の歌もう一度あります。あの天使をもう一度欲しいにゃん。ワンモア天使。でもこれだと意味ないにゃん。勇気の総裁または向こうの作法が先に勇気溜まっちゃったらもう負けにゃん。天使したところで。詰んでないか？詰んでないにゃん。猫たちのね、本質っちゅうもん見してやるにゃん。もう、あっと驚くにゃん。きっと、あっと驚かしてやるにゃん。うん。あっと言わせてやるにゃん。目に物見せてやるにゃん。にゃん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 。ひでえ実況だ。これ、酒も何も飲んでないでしょ。酒も何も飲んでないのに、にゃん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 言わなきゃいけないにゃん。やーん、怪獣もにゃん。天使をここで使います。あー、熱い熱いにゃん。熱い熱いにゃん。うわもうダメージが変なんだもん。いやでもこれじゃあ厳しいにゃん。勇気の総裁に持ってくのがギリギリかなーっていう程度にゃん。一応、確かに桐崎くんは電しか使わないからマジックバリアとかで対策部とかもできる範疇であるんやけど、それでもマジックバリアじゃ勇気の総裁になっちゃうにゃん。だから勇気の総裁になってしまったら結局で判定負けしちゃうから、状態上で止めるとかじゃないと意味ないにゃん。どうすんにゃん。勇気の総裁に持っていくにゃん。まずはデインを何かしらの形で回避するにゃん。ミーは何を言ってるにゃん。ミーは何を言ってるにゃん。終わるにゃん。解放されるにゃん。ようやくこのにゃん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 縛りから解放されるにゃん。長い、長い収録30分だったにゃん。収録時間30分、長かったにゃん。今までの思い出がまるで走馬灯のように駆け巡るにゃん。魔人を倒した時の、魔人を倒したあの時の喜びは忘れられないにゃん。もう一度やりたいとは絶対言わないにゃん。辛すぎるにゃん。勇気の総裁には持ってったにゃん。もう割と削ったにゃん。そして割と削った。さあ、ここでここでカーミライズボンが降り注ぐ。あーにゃん。バイバイ。楽しかったにゃん。